はい、皆さん、こんにちは。角膜チャンネルようこそ。今回はですね、前に一回作ったことのある、ニベアの銀冠っていうやつがあるんですけど、これを再びリベンジしました。で、もう先に見せます。これがですね、前回作った、僕がグラインダーで使って削ったニベアの銀冠。ちょっとボコボコになってるんですね。で、これは今回作った方で、ペンキ剥離剤を使って作ったものです。まあ、蓋を比べるとこういう違いになってます。はい、ということでですね、今回前はグラインダーを使って爆速で作ってみたっていう動画やったんですけど、すごいこうバッド評価がめっちゃあってですね、で、あとなんでかなと思ってコメント欄を見る とペンキ剥離剤を使うとすぐできるよみたいな、まあ知らなかったんですけどね、まあ単純に知らなくて、僕は、手で削るよりも早いと思って、グラインダーを使って削ったんですけど、実はまあ剥離剤使えばすぐ剥ぐことができるということを知りました。で、なかなかそんなにニベアの銀冠いらないので、ちょっとやらなかったんですけど、たまたま家奥さんのですね、余ったやつが一缶出たので、この際作ってみようということで、ニベアの銀冠にチャレンジしてみました。ということでですね、まあもし気になる方、他の動画もあるんでわざわざ見なくてもいいかもしれないけど、まあもし気になる方がいたら、この後、作り方動画を、作り方動画がありますので、よかったら見てください。ということで、今回、作ったのが、こちら、ツルツルのニベアの銀冠でした。どうもありがとうございました。ということでですね、ニベアの銀冠、作りました。僕は結構建築の仕事とかやってきたんで、塗料の匂いとか割と慣れてる方なんですけど、ちょっと僕室内で剥離剤を塗ったらですね、めっちゃ臭かったです。で、なるべくやるなら、外でやるようにした方がいいかなというふうに思います。ということで、まあ、皆さんもよかったら、こういうなんかですね、工作系が好きな人とか、もしよかったらやってみた方が面白いと思います。では、角膜チャンネルでした。どうもありがとうございました。